それではライトスイーププロの解説を始めていきたいと思います。まずはエフェクト、イノベーティブワークス、ライトスイーププロを適用します。で、適用すると一発でこのようなルックスになります。で、これ、ロゴが真っ白だったんですけど、真っ白だと白に白で適用されないので、最初にちょっとグラデーションで暗くしてあります。一番上にプリセットがあるんですけど、最初がベーシックで、クローム、メタル、プリズム、ハレーション、フラット、スタジオ。このスタジオっていうのが写真とか 3D モデルとかに起用するのがおすすめなプリセットで、後で解説するんですけど、エッジの明るさとかを拾ってライトスイープを適用できるものになります。なので一旦ここプリズムでやっていきたいと思います。で、このセンターっていうのが、ライトスイープ同様、この光の位置を動かしてスイープさせていくものです。もちろん縦もいけますので、上から下に流すときとかもかっこよくできます。で、このディレクションっていうのが光の角度ですね。で、こうやって回すだけでもかっこいいのになったりするので、面白い使い方を見つけていただけたら嬉しいです。で、この Width が幅ですね。スイープの幅。で、このインテンシティがスイープの強さ。光の強さです。で、これをゼロにしないで、例えばちょっとだけ残しておくと、このエッジの数値だけが反映されて、エッジだけ光らしたいみたいな時に、こうやって使えたりもします。で、このソフトネスなんですけど、光のボケ足というか、ちょっとふわっとさせていきたい時に、この数値を強めると、いい感じになったりします。一旦ちょっと CA0 にしますね。このサーフェイスソースっていうのがテキストとかベタのもの、アルファそのものにライトスイープを適用したいときに使うソースの設定で、このルミナンスっていうのは先ほど言った 3D モデルだったりとか、立体の文字とかの、尖った部分とか、エッジの部分、光ってる部分にスイープを適用してくれるものになります。これは後でまた見せていきたいと思います。このサーフェイスデプスっていうのが、インテンシティちょっと弱めます。サーフェイスデプスっていうのが、この彫りの深さみたいなものになります。深くすると結構かっこいいですよね。で、このベベルウィズスっていうのが、わかりますかね、このベベルの深さ、このような挙動があります。で、ベベルカーブっていうのが、これだとちょっとわかりづらいんですけど、ベベルの埋没具合っていうんですかね、に影響があるもので、ちょっと端っこにかけてちょっと潰していきたいなっていう時とかに使ってもらえるといいかなと思います。で、ノイズインテンシティってものなんですけど、もともと裏にフラクタルノイズみたいなノイズが走る設計になってまして、で、こうやって強くすると、そのフラクタルノイズの陰影が強く乗る形になります。で、このノイズスケールっていうのは、そのフラクタルノイズの大きさの設定ですね。で、500がマックスで、マックスにするとこんな感じ。このノイズスピードっていうのが、そのフラクタルノイズが勝手に走る設定になります。これを速くすると、マックス500なんですけど、めちゃくちゃ速く展開しちゃいますんで、程いいところで、20ぐらいが普段はいいのかなと思いますね。で、このエッジウィドスっていうのが、エッジが届く幅っていうんですかね。広げると、より外の方にエッジがかかっていく。で、このエッジインテンシティがそのエッジの光の強さ。この CA アマウントっていうのが、クロマティックアベレーション、いわゆる色周差の強さですね。マックス50なんですけど、ちょっと弱めていくとこうやって、じりじりと
広がっていく感じですね。基本的にはまあ1から3ぐらいでさりげなく使っていくのがよりリッチな見え方になっていくかなと思います。でこのライトアングルっていうのが光の当たる角度ですね。でこれキーフレームで管理するもので、例えば1秒にかけて15とかってやってこうやって回りますし、イージングかけて制御したい時とかもこれでいいですし、あとはこうやってセンターの移動と組み合わせてあげると、こうやって光が滑りながらエッジも回るみたいなで、陰影も回転していくかっこいいルックになります。でこのスピンスピードっていうのが何かっていうと、一旦このアングルジッター0にして、スピンスピードは今このライトアングルを設定して陰影の回転をさせたんですけど、このスピンスピードに設定することによって自動で一定の速度で、一旦このノイズインテンシティも0にして陰影を一定の速度で自動で回してくれるものになります。これ720がマックスなんですけど、マックスでやると、こんな速さで回ります。普段はまあ40かその辺がいいのかなとは思います。でアングルジッターっていうのが、これがマックスが90なんですけど、ちょっと有機的なというかランダムな陰影の回転を自動でやってくれるものになります。でこのライトカラーっていうのが、光の面の色というか、色の設定 A みたいな感じで見てもらえればいいと思うんですけど、でこのエッジカラーが基本的にはエッジの色、これも光の当たり方 B みたいな考え方で覚えてもらえるといいかなと思います。でこのカラースプレッドっていうのがその光の混じり具合というか広がり具合ですね。これとか面白い見栄えですよね。でこのベベルプロファイルっていうのは光の当たり方が変わる、素材の質感がちょっと変わるような見え方になる設定のもので、設定次第だとあんまり変化が分かんなかったりするかもしれないんですけど、いろいろと面白い使い方ができたりすると思うので、いろいろ試して遊んでみてもらえたら嬉しいかなと思います。でこのオートスケールなんですけど、テキストとかロゴのサイズに応じてレベルの太さを自動調整してくれるものになります。特に小さいテキストでレベルが潰れないようにするような機能なんですけど、大きいテキストでは効果が目立ちにくかったりするので、その場合はオフにしてレベルウィズスを手動調整してもらってもいいですし、基本的には常時オンにしておいてもらって支障はないものになりますので、気にしないでオンにしておいていただければと思います。このアウトプットが CC ライトスイープにもあるように、通常がこのコンポジットされた状態で、エフェクトオンリーっていうものがこのエフェクトだけが見える状態になります。なのでこの光の陰影だけで表現したいときとか、この陰影だけにグローをかけたいとか、あとはこれをマットにするとか、そういう使い方がいろいろできるかなと思います。基本機能としてはこんなところで、ちょっとだけルミナスマットに触れてきたらと思うんですけど、エレメント 3D でサンプルとして指輪を持ってきたんですけど、この指輪にそのさっきの 3D 用のスイープを適用していきたいと思います。すると最初はこのアルファで適用されるので、こうやって真っ白になっちゃうんですけど、これはこれで使えなくもないかなっていう感じですよね。エッジがちゃんと尾を引いてくるので、でこの辺のクロマティックアベレーションとかもちょっといいですよね。これを 3D 用にするとどうなるかっていうと、わかりますかね。このエッジとか光ってる部分だけにきっちり光が乗ってる感じですね。
この時はちょっと CA 強めに乗せてあげてもそれっぽくなってかっこいいかなと思います。あとはエッジの設定とかノイズインテンシティとかうまい具合に調整してもらってライトアングルとかもつけるとキラーンといういい感じのスイープになるかと思います。でこれはまあ 3D 上のテキストとかロゴとかもこっちの方がまあ適しているかなとは思いますので、いろいろ試してみていただけたら幸いです。でもう一つ面白い使い方として、調整レイヤーにこれを適用すると全体にかかるんですけど、こういう見せ方とかも面白いですよね。あとは僕が販売中のモーションスパイスとかの最新のアセットのこれとかを入れてやってみると、でこれも黒くした方がいいので、こんな感じでちょっとメタリックな表現ができたりとか、あとこうやって設定をいじってもらってクロマティックアベレーション強めにして幅も最高にしてとかってやると結構また違った味付け、これまでやりづらかったような味付けが一発でできるようになるっていうのは強みかなと思います。従来の CC ライトスイープで再現しようとするとプリコンポーズしてベベルかけて何段階か踏まないといけないんですけど、ライトスイーププロならこれを一発適用するだけでそれが出来上がりますので、かなり軽くもできますし取り回しが良くなるかなと思うのでとてもおすすめです。で現状なんですけど Mac には対応していなくて、Mac だとまた別のビルドが必要になっちゃうみたいで、今後のバージョンアップとかで対応していければと思っています。 Windows なんですけど CC2024 以降を推奨としています。 CC2022 とかだとちょっと計算の方法が違うのかカクつきが出ちゃったりするので、そこだけご了承いただければと思います。もしちょっと使っていく中でじんわり拡大させたりとか、この光を回しながら拡大させたりとかするときにちょっとパカつくときがそのテキストの形とか大きさとかで出てくるかもしれないんですけど、そういう時はここの 3D モードにしてもらうと結構安定しますので、それもご活用いただければと思います。それでもどうにもならない時は一度大きめに作ったものをプリコンポーズしてもらって、その中でライトスイープをかけて動かしてもらうっていうのがおすすめの付け方になります。基本的には問題ないかなとは思います。そんなところですかね。でこれからもモーションスパイスのアセットの追加とかもアップデートも随時やっていきますし、また新しい便利なプラグインとかも開発中ですので、今後もイノベーティブワークス印の製品を使っていただけたら嬉しいかなと思います。それではライトスイーププロにご興味を持っていただいてありがとうございます。解説を終わりたいと思います。